はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケットをいつも通りやっていきたいと思います。さてと、今回もデイリーガチャですね。さあ、今回は何が出るかな。パパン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 、 BB ガルダ、よく見るな。はい、というわけでですね、カタナーベスク、前回なんと WBC を勝ってしまいました。勝ってしまってどうするんだ、勝ってしまいました。そういうわけで、ですね、しかもなかなか強い内容でしたよね。距離加減のマイル戦にもかかわらず、ですからね、まったけというわけで、まったけ見えなかったな、しめじに見えた。というわけで SWBC、芝は2000ですけど、球威適正じゃなくって、自力が求められる。いい状態になった。レースになります。さて、何が来る？パートナー調教だ。これかな。また人参。ウッドチップ使いますね。なかなか調子が上がってこない。そろそろもう1、2週ぐらいかな。なかなか調子上がらないですよね。もう1周行きましょう。ちょっと聞いてよ。おっと。海馬を上げるといい。どっかでプラス6キロあったな。これだ。これで、SWBC 出しましょう。まあ、なかなかのメンツだと思うんで、簡単にはいかないんじゃないかな。C 行ってみましょう。はい、マイルを実績ですね。これ、WBC マイルを取りました。でも、やっぱり C の方が相性いいのかもしれないですね。武豊より。有馬も取ってるんで、 C でもなかなかいけるんじゃないかなと思います。ねえねえ。というわけで、また
カーリンか。今地味にレベルアップを図ります。はい、というわけで SWBC まであと7分33とかなってますね。はい、演説終わりまして結果が出ました。またその結果を動画でお伝えしたいと思います。一旦失礼いたします。また後で。はい、結果が出たようです。 SWBC 観戦していきましょう。4番人気ですね。4頭出てる中の4番人気はちょっと5頭か弱いですね。しかも丸もないのか。ちょっと下馬評は高くないみたいですが、なんせ4連勝ですからね。まあ、SWBC になったらですね、シーズ馬、まあ、というか、伝説馬も強いです。なので、この5、で、今回出た、私含めて5頭が、勝てるというわけじゃないんですよね。それだけ強敵ということですね。この歴史的な馬も。さーってなんか出てますね。そしてこう着地して馬になるメタファーですね。時間をそして空間を超えて歴史に名を刻んだ勇士が集いました。さあ、我がカタライベックスは8枠11番です。まあ普通ですね。6番手か。いや、早い展開になります。離された6番手を追走しております。なかなかいい気配ではありますね。おっとおっと、特急が来てるよ。さあどうだろう。はい、残り前止まってない感じがしますね。残り300、後ろ全然来てない。さあヘロドだ、まだか、全然来だな。やっぱり無理ですね、今世代の馬は。まあ5着ではあるんですがね。まあ出走した5頭中の4着ということもあって、ちょっと厳しい結果になりましたね。
農園に行きますか。高級バナナ ×1 300の種袋を植えますか。はい、というわけで、ですね、これでですね、残念ながら5着と破れ去りました。また、やり直しです。G1 はダメでも WBC など狙っていきたいと思います。はい、ご視聴いただきありがとうございました。まあ、いつものことですが、コメント欄の右にあるチャンネル登録ボタンを押してのチャンネル登録、またですね、高評価、コメント、この動画の SNS などを拡散歓迎しております。またですね、ブログ、ツイッターを説明欄にアドレス記載しますので、よろしければ見てください。また最後20秒に流れます関連動画、動画プレイリスト、はい、お時間がありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。